ローリングヒル。あ、でも緊張取れないですね。緊張取るためにだし。はい、お願いします。緊張します。走り損ですね。参りまーす。疲れちゃった。行きましょう。5秒前。4、3、2。あ、じゃあ。もう7回ですか。ずいぶんかかっちゃいましたね。まあでもやっときましたね、ファーストのボタンを押す日が。キャン豊かゴールデンボンバーのギター担当がサスケに殴り込み、やってきました、サスケに殴り込み。まさかの、嘘だろ。水しぶき、キャンさん可愛かった。可愛かったよね。なんやねんこれ。活躍を妬んでいる。活躍を妬んでいる。だってこれ3回目だからそろそろ結果出さないとまずいですよね。任せてください。はい、サスケスタートだ。サスケスタートだ。目の前のアイテムを一つ一つクリアする。目の前の障害物をこれだけ。そしたら気づいたら立ってる。あそこに4度の紅白出場を果たしたゴールデンボンバーのエアギタリスト、キャン豊か。いいぞ、調子がいいぞ、余裕がある。さあ新エリア、ドラゴングライダー、初めてバーに触れるか。31人目の挑戦者、キャン豊か、触れたか。キャン豊か、触れたか。トランポリン踏み込みは抜群でした。ただ高さが、左手はかかっている、右手が伸ばせませんでした。高い位置から背中から落水。触った。え、初めて。何それ。やればできんじゃん俺。知らなかった。あとちょっとだった。ギターを諦めてたようにサスケも諦めてたよ俺。いけねえんだ俺。さあ前回失敗したドラゴングライダー、さあキャン豊か、今度こそドラゴンに勝利するか。掴んで滑って打てなかった。順手になった。順手だった。順手になっちゃった。なんでな、なんでな。久々っすね。3年ぶりっすね。何が久々っすね。それまでっすか。ゴルフっすよ。もう前回はもうドラゴンをクリアするイメージが完全にできてたんでね、まあその通りになったんで。そして人類の大きな一手、キャン豊か、今回こそはドラゴングライダー持っている、滑っている、飛び移っている、行ったぞ。まあ、クリアした瞬間のそのサスケファイターのリアクションがすごかったじゃないですか。だどんだけ期待してねえんだと思ってね。いった、いった、呼吸しろ、しっかり呼吸しろ。キャンが、いけ、押せ、呼吸、呼吸しろ、しっかり呼吸しろ。キャンが、いったぞ。続いてタックル、6回目の出場にしてついにダルビッシュ健二と肩を並べるか。横で並走する、アドバイスを送る。タックルは重い、合計840キロ。タックル押し終わった瞬間にもう終わったと思いました。もう足がもうね、死んでましたもん。これはもう1個目すら無理だなって思う。もう途中でやめようかなと思いました。ここを越えれば見えてくるぞ、クリア。キャン豊か、1回目の坂かなり足に来ている、疲労が残る。それでも懸命に越えてった。まず1つ越えた、越えてった。さあ時間ねえぞ、10秒、残り10秒。どうだキャン豊か、あと一つ、クリアまで、直前まで来た。ここに手をかければ、キャン豊か悲願のファーストステージクリアまで、あと
およそ4メートル。あーすんど。それでも素晴らしい過去ナンバーワンのパフォーマンスを見せました。もう、いやマジでもう、あのそり立つ壁が10メートルぐらい見えましたもんこんな高いかと思って、ちょっとねそこは、まあでも今回はもう、まあ、前回の失敗を踏まえてもうイメージはもうバッチリできてますんで、まあ、ダルビッシュがいないうちにもう俺がもうサスケのスターになってやろうと思いますよ。まあ、やっぱり足腰がねやっぱ弱かったなと思ったんで、めちゃめちゃもう相撲を見ましたよし、改めてやっぱりキャンさん、あの取り立つ壁の2つ目が注目されると思うんですけど、どんな攻略イメージ持ってます？頑張りすぎない、もう惰性でいく今気づいたんですけど、ご飯食べてなかったお腹空いてきちゃった。サクッとクリアしてガッツリ食います。アディオス。よっしゃー、皆さん、お、どうした？ローリングヒルに気をつけて。知ってる知ってる知ってるよ、あれ難しいから。知ってる知ってる、俺や一回やってるから。何回もやってる。頑張って。ありがとう。シルクスライダー、ずば抜けた身体能力があります。パリオン。沼地に消えた東京オリンピックウェイトリップ。じゃあ僕がフィッシュボーン声かけしますよ。お願いしますよ。本来光則。お願いしますよ。あなたにかかってます。人任せにしたいとにもかくにも滑ることはできない。俺のせいにしたくない。全力でサポートしますから。お願いします、はい、お願いします。オッケー。できればタックル手伝ってくださいルール違反だジャンプ。そうそうそう、命のフリーザー渡っていきました。ゴールデンボンバーはキャンさんにかかってるから。おお、キャンさん頑張って。一人落ちしまったからな期待の代役がすいません。キャンさんにかけてる。キャンさんにかかってるよ。俺にかかってる。ゴールデンボンバーの未来はめちゃめちゃキャンさんが頼もしく見えるキャンさんはね、いい意味でプレッシャーを受け流すんですよ。だから今日もそんな感じがしてますね。プレッシャーに負けない感じ。これでさ、これです、参ります。実況まで5秒前、4、2。よっしゃ。ついに逃走本能に火がついたか。前回6回目にしてついにたどり着いたそり立つ壁。今大会最強のダークホースは真紅のボタンに手をかけるか。ダルビッシュ賢治がいない間に緑山のヒーローになりたいゴールデンボンバーキャン・ユタカ37歳。ダルビッシュの代わりにファーストステージの初めてのクリアを狙っていくキャン・ユタカ。ゴールデンボンバーエアギタリスト、回さない回さないぞ。ドラゴングライダーに人類で初めて触れた男、ビジュアル系ヤバンド、ゴールデンボンバーのギターのキャン・ユタカ、越えていく。前回大会のリタイアでサスケは遊びではクリアできないと確信をした。その後パルクールを始めました。サスケのためではないと語ります。左パルクールで足腰、スタミナ、体の使い方、身体能力は向上している。速い速いがフィッシュボーン。キャン・ユタカ沈む。キャン・ユタカが消えた。ミラクル起きず。会場は期待した。誰もがその瞬間を待っていた。ただ敵はそり立つ壁の手前にあった。あのね、気づきました。何ですか？サスケはね、はい、難しいみんな知ってます、うん、僕のお願いとしてはこの今のキリンさんの気持ちを込めた歌をいつか作ってほしいできそう、本当にできそう。サスケの曲できるなって思っちゃった。本当にさっき楽屋で思ってたぐらいもう何年越しでもいいんで楽しみにしてます。こんだけ心を動かすものはね、
素敵な主題歌があるべきだとか思っちゃう。うわすごい、やべえ、来年から主題歌ゴールデンボンバーになるわ。新作動画続々公開中、チャンネル登録よろしく。